空では入山キャンペーンとして運航乗務員、客室乗務員ともにピンクリボンバッジを着用し乗務しております。また機内の照明もキャンペーンカラーのピンク色にしております。この機会に検診の重要性をご理解いただき、皆様のお力でこの活動をサポートしていただけますと幸いでございます。
だいま大阪国際空港伊丹に着陸いたしました。この飛行機は21番ゲートに到着いたします。飛行機が完全に停止し、シートベルト着用のサインが消えるまでシートベルトはそのままお締めください。上の棚をお開けになる際には手荷物が滑り出ることがございますので十分ご注意ください。ただいまからすべての電子機器をご利用いただけます。またお降りの際には携帯電話などのお忘れ物をなさいませんようお座席周りをお確かめください。こちら空港周辺のお天気は晴れ、気温は26度と爽やかな秋晴れのお天気でございます。皆さんもどうぞこの先もお元気にお過ごしください。今日もワンワールドアライアンスメンバー日本航空をご利用くださいましてありがとうございました。なお後期の際には前方クラス J シートのお客様より順番にご案内いたします。皆様どうぞごゆっくりお支度ください。シートベルト着用のサインが消えるまでシートベルトはそのままお締めください。業務連絡です。客室乗務員はドアモードをディスアームドに変更し、ゾーン確認を行ってください。